おはようございます。4月30日、昭和の日の、振り替え休日です。実はここに来るまで、知らなかったのですが、道の駅西川には、ドッグランがありました。久しぶりに走ることができて、嬉しそう。ここは、温泉も併設されていて、とってもいい道の駅ですね。さすがに連休中ということもあって、たくさんの車中泊、いらっしゃいます。この辺りは、もう桜は終わっているので、今日は道の駅を巡ってみようと思います。やってきたのは、道の駅大江、こじんまりとしていますが、Wi-Fi もちゃんと駐車場まで飛んでいました。静かだし、散歩もできるし、温泉もすぐ近くにあるらしく、車中泊にも良さそうです。さすがにこの辺りは、そこら中にサクランボの木がありますねー。フェンスもちゃんとサクランボです。やってきました、佐賀チェリーランド、駐車場もいっぱいです。なんと、2日前にリニューアルオープン、通りでめっちゃ混雑しています。オープン記念で、3日間限定で200円、これはラッキー、早速いただきましょう。焼きって食べたことあったっけ？しかもチーズ入り。二度と購入しないよって感じですねー。お口直しにまろやかバナナ&ミルク、これは好きな味です。ここで今日のお風呂にやってきました。大きな露天風呂があって開放感たっぷり、気持ちいいですねー。周り中、サクランボの木だらけです。ということは、もう少しすると、サクランボがたくさんなって、そこら中が美味しそうなんでしょうね。奥方様は、お風呂上がりの甘味です。これは、ローソンで売っている、ショコラマカロン。道の駅、天童温泉にやってきました。駐車場もいっぱい、少し待って、駐車。今日は、ここで車中泊の予定なんですが、大丈夫かな？
結構街中の道の駅、歩いて行けるところに、24時間のマックスバリューもあって、便利そう。足湯もあります。綺麗な、公園もありますねー。ペットはダメなんですかー。子供がたくさん遊んでるからねー。混雑してそうだし、結局、移動することにしました。急遽移動したので、晩ご飯は、かっぱ寿司、おつまみをちょっと買ってきました。